笑っているように見える表情から世界一幸せな動物と呼ばれているクオッカは、人間に慣れすぎてカメラを向けるとフラッシュにも動じない上、自然に笑顔を向けてくる。クオッカはロットネスト島では観光ポスター、お土産、飛行機のロゴまで PR に使用されている。全面的に看板として利用されているが、クオッカを触ったり餌をあげると約20万円の罰金が課される。クオッカは赤ちゃんを1年に1匹しか産まないが、天敵に襲われると赤ちゃんをおとりにするというと畜生。ちなみにクオッカの笑顔の意味は熱いだけ。